2023年8月20日新宮花火大会です。ミュージックスターマイン。
思ってまた諦め理由がってろってペラペラ今日も唱える限界目覚ましさも出すかかが抜けないでも alright 食いしばってるでもね今日はちょっとだけここにも分かっているけれど私を愛するのは私だけ生まれ変わるのがまた私だね一人ぼっちだと気づいても鼻につけるわけじゃないたまにがいいたまにがいいちゃんと大切だと思えるからあなたの幸せを分けてほしい悲劇の図鑑私ってそう仕方ないほど自分よがり
ナイアガラ。同時早打ち。
水上スターマイン。最後の大スターマイン。